タンコボシのレクチャーをのぞみ先生いる。それでは皆さん、この浴衣のお姉さま方の周りに輪になっていただけますでしょうか。なるべくたくさんの方に一緒に踊っていただきたいので、はい、このお姉さんたちを見ながらですね、一緒に踊っていればいつの間にか踊れるようになりますので、一番有名なタンコボシのレクチャーから行ってみたいと思います。で、左回りにぐるぐる回っていきますのでね。それでは、体の前にですね、こうスコップを持つような感じですね。はい、そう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 、グッと構えていただく感じで、そこから行ってみますよ。3、はい、ほってほって、またほって、かつぐ、かついで、かついで、下がって下がって、押して押して、開いて、チャチャンガチョン、もう一回、ほって、ほって、またほって、担ぐ、担いで、担いで、下がって、下がって、押して、押して、開いて、チャチャンガチョン、もう結構完璧ですね、これだけでもね、いけそうな感じです。そしたら、ちょっと難しい盆踊りを先にレクチャーしておきましょうか。後の方でですね、神奈川を、この素晴らしいね、金沢文庫芸術祭をやっているこの神奈川の風景を歌に盛り込んだ神奈川踊りというのをやりますけれども、それがちょっと複雑なんで、ご紹介いたします。盆踊り部師範でございます。さくらこー、どうも皆さんこんにちは。ここ神奈川文庫で鎌倉から富士盆踊りやってまいりました。ここで話題が出ること楽しみにしてました。今からちょっと紹介する神奈川踊りという盆踊りがあるんですけど、私大好きな風流な踊りなので、ちょっとかっこよく決めるには、まあ、踊りが踊れてた方が列に入れるということで、ちょっとご紹介したいと思います。円の中心に向かってください。はい、で、はい、もうちょっと輪がいい感じにキュッとなればなと、はい、ちょっと内側に寄ってください。で、もし人がいっぱいいるようだったら、20にも30にも輪を大きくしてくださいね。はい、ではまず、ちょっちょんが膝、左へちょん、右へちょん、で、進行、右へちょん、そっと抜いて、片足、進行、進行、こっち向いて、片足、おちょうだいな、いりません、やーま、はい、下がって、下がって、左へちょん、はい、左へ、左で、右へ開いて、進行進行、そっと向いて、片足、進行進行、うっち向いて、片足、上台は切りません、やーま、はい、左から下がって下がって、左と、これの繰り返してください。これはかなりかっこいいんですよ、踊れるようになると。はい、円の内側を向かって踊る踊りというのは、結構ここでぐっとみんなの意識が真ん中に集中するので、はい、トランスしやすいとなっております。どうでしょう、まーちゃん、はい、川崎踊り、はい、エリサーの方、つぶみからいらっしゃってたんですよね。はい、ちょっと近くの、私この間川崎で盆踊りさせていただいたんですが、そこで、私たちも大好きになった曲、川崎踊りという曲があります。じゃあ川崎踊り行ってますか。太鼓の音を聞いて、それで始まるんですけど、いいですか、私マイク持ってるので皆さん踊り子がやってください。はい、1、2、3、それ払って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 左大丈夫ですか。左、右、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 
後ろに、腕より下がる、はい、後ろに下がる、ありがとうございます。
左へジャンプ、中へジャンプ、後ろへジャンプ、進行ジャンプ、開いてジャンプ。
ないし、なんか後ろでちょっと進行がないこれは豊作を願って踊る歌ですね。穂がなるなると今の時期の2人の曲です。それでは皆さん、その感じで行ってまいりましょう。相馬ボンヌタン。あ、よいよいよいとな。Woo!